けど、今なんかやってるのスポーツ、すごくがっちりしてるよね。特にはやってないんですけど、トレーニングはやってます。あ、トレーニングやってるのっていうのは、ウェイトトレーニングみたいな。そうですね。週どれぐらいやってるの？週3日か4日ぐらいです。結構、昔からそういうガッチリした感じだったの、体つきは。そうですね。昔から太ってたんで、結構。少しずつ運動してて。で、体重を落としていった。彼女とかいる？今はいないです。今いない。いつまでいたの？去年ですね。去年？はい。風俗とか行ったの？行ったことありますよ。どういう系統が好きなの？そうですね。これ僕は王道を行くソープ系ですか？あ、ソープ高いでしょうね、ソープ。ピンキリですよね。じゃあ、オナニーとかっていうのは？やりますね。ややるんだ。りますやります。週何回とか？週そういうのがある？何回っていう感じじゃないけど、頻繁にやってますね。はい。じゃあ、最近いつ抜いたの？最近は3日前。3日前。それだけ体鍛えてると自信あるでしょ？いや、そうでもないですよ。服とか結構困りますよね。サイズ合わなくて。よく見られてどう？恥ずかしくない？いや、全然大丈夫。こう水着の跡がついてるね。そうなんですよ。人ばっかりなんで。なんだ。結構じゃあ海こう日焼けとかするときは、そういう競泳用の水着とか着る？焼くときは。普通に海に遊びに行くときは海に変えたんですよ。その手に近くで。でもこういうリズムの音とか別に嫌いじゃない？結構話してきたね。してますね。結構立ちやすいかな？立ちやすいですよ。ちょっと意識的にこう動かせる。じゃあそのまま見てみようか。干潮っていうのはしたことある？ないです。ない。それをちょっとやってもらうから。どっちから？妨害とのことそういう感じゃあ液入れるからね。どう？息入ったの分かった？どう？出そう？出そうと思えば。大丈すぐに来るもんです。結構入れて2、3分ぐらいすると結構この辺にゴロゴロゴロってしてくるから。
どうまだ反応来ない？出ますよ、もし出すんだったら出してもいいですか？結構出たの？もう出ない？もう一回その。あれ、先生でした。先生。もうちょっと我慢して。性感マッサージで、こう女の子に指とか入れられた。あります。そう結構感じた。まあ、そうよく分からなかったです。その時は全然よくなかったです。そう。バイクが痛い。痛いんですよね。これは痛い。大丈夫？男の手に生かされたけど、やっぱり自分でやるとか違った？やっぱり自分の方が一番いいですよね。うん。やりや行きやすい。そうですね。どうぞ。あ、すみません、遅くなりました。ああ、ありがとう。ちょっと悪いけどさ、中運んでくれる？ちょっと遅かったんちゃすみません、入ったばっかりなんで。う？そうなんや。はい。それやったら強いやんな。まあまあ、ええわ。いくら1600円になります。？1600円。はい。ちょっと待ってな。あ、タバコでも買い？お釣りだ。ありがとうございますうん。はい。ありがとうな。頑張りやバイト。はい。うん。あ、はい。ちょっと待って。はい。何これ？すみません、ついちょっとお腹空いちゃって。ここないやん。食べたもしかして。さ、お腹空いてるからっつっても食べたかやろ。なあ。でもな、わからんでもないねん、この気持ち。はい。俺めっちゃ今腹減ってんねん。わかるな、この意味。ちょっともっとこっち来いよ。なあ。